こんにちは、G リプトです。本日も仮想通貨、ブロックチェーン界隈のグッドパンダからバッドパンダ、チャットなどをまとめて見ていきたいと思います。このチャンネルの動画はコインポストさんの提供でお送りしております。コインポストさんが主催するアジア最大級のブロックチェーン Web3 カンファレンス WebX が今年も日本で開催されます。開催日は8月28日から29日、東京のザ・パリスパークタワー東京で開催されます。今年は去年以上の規模で超ビッグゲストも来るとのことなので、Web3、ブロックチェーンに興味ある方は間違いなく楽しめると思います。最近ではエイプコインがプラチナスポンサーに決まったことなどが話題になってますね。なんとなく雰囲気知りたいという方はですね、去年の WebX 動画も期間限定で開放してますので、そちらもぜひ見てみてください。またこの WebX のチケットに関しては、5月中の購入でかなりお得な価格で買える状態になってますが、概要欄のリンクから飛んでいただくと、さらにそこから 20% オフで購入できるようになってますんで、少しでも興味持った方いらっしゃいましたら、ぜひリンクから飛んでみてください。では、ここから通常通り、海外の状況をそれぞれ見ていきたいと思うんですが、今回も市場がスポットイーサ ETF の話題で持ちきりなんで、先にイーサの方から見ていきたいと思います。昨日の時点では SEC がスポットイーサ ETF の承認に必要な書類 90B4 フォームの修正依頼を各所に要請しているらしいという噂が出まして、市場も大盛り上がりとなってたんですが、ただこの噂はですね、昨日の時点では関係者筋によるという話ばっかりで、実際にソースがなかったことから、一部では本当に SEC が要請しているのかと疑問が残る状態でした。私個人的にもですね、プロメシムのカストデイサービス開始の報道から、本当にスポットイーサ ETF が承認されるのかと疑ってたんですけど、今回だいぶ承認濃厚な情報がいろいろ出てます。で、まず今回各社が修正申請した 90B4 フォームが公開されてます。今回申請したところは、フィデリティ、バーンエク、インベスコギャラクシー、アーク21シェアーズ、フランクリンテンプルトとされてます。修正内容としては、ステーキングの文言が削除されて、ファンドのイーサは誰もステーキングできないという文言が追記されているようですね。で、これが公開されてから、私を含め疑問に思っていた他のアリストらもですね、修正依頼して否決するって、なかなか考えづらいなということで、ストレートに承認されるのかなと思い始めました。あとはこのタイミングでフィデリティが、スポットイーサ ETF の S1 申請書に記載していたステーキング報酬の要項を削除しています。またグレースケールもステーキング要項を削除して再提出しています。で、この各社が申請していたイーサのステーキング要項に関してはですね、一番初めにスポットイーサ ETF の承認確率が 85% だと言われていた時にですね、各社が調子に乗ったのかわからないですけど、このステーキング要項を追加して申請し始めて、当時もね、SEC が一番うるさく言ってるステーキングの部分を追加して、大丈夫なんだろうかと言われてたんですけど、その後 SEC の動きがどうやらスポットビートコイン ETF の時と違うと、もしかしたら否決されるんじゃないかということで、スポットイーサ ETF の承認確率が 25% になったと言われ始めてから、やばいと思ったのか、アークがこのステーキング要項を削除して、少しでも承認に近づけようとしてました。で、当時アークがね、このステーキング要項を削除した時は、見てるこっち側からしたらですね、最後の悪ガキだろうなくらいに思ってたんですけど、今回揃いも揃って、このステーキング要項を削除する動きをし始めたということは、もしかしたら SEC が引っかかってたのは、このステーキングの部分だけで、これがなければ承認される、これが承認に向けた動きで、全社が対応してるのかなと思いましたね。あとこれは今朝出たものですけど、DTCC にバイエクのスポットイーサ ETF、ETHV が掲載されたのが話題になっています。ここに掲載されたということは、ほぼ承認確定、上場間近だろうということで、現在界隈では盛り上がってますね。ただこれはスポットビートコイン ETF の時もですね、一旦掲載されたけど、その後削除されたとか、そういう動きもあったんで、これも一概に承認確定とは言えないと思いますけども、市場がまた盛り上がっている要因の一つとなってます。あと他で話題になっているのは、今回 SEC が急にスポットイーサ ETF の承認に向けて動き出している理由の一つとして、大統領選が挙げられています。仮想通貨派にバイデン大統領を支持させるために、スポットイーサ ETF を承認させる方向で動いてるんじゃないかという話ですね。で、これはソースがなくてですね、憶測レベルなんですけども、SEC がここまで急な舵切りをするのは、政治的な力が強いんじゃないかということで、一部で囁かれています。これらを見るとですね、昨日と比べると、だいぶ承認濃厚な情報が出ている状態です。私も昨日の時点では、まだ承認されるかわからない。どっちかといえばですね、関係者筋の情報が全部フェイクで、否決されるんじゃないのかなと思ったんですけど、これだけ出てくるとさすがに承認されるのかなと思い始めましたね。ただ一つ気になることとしてはですね、スポットビートコイン ETF の時も各社平等にするために全社上場日を揃えてたんで、そこを考えるとですね、ブラックロックとグレースケールとか、インベスコとかは承認可否の延期をされてるんですよね。6月、7月に。だからその辺をどうやって帳尻つけるのかなと思って、この5月23の時に全社承認するのか、それともブラックロックやグレースケールの6月、もしくは7月に合わせて全社承認するのか、不安材料を上げるとしたら、その部分なのかなと個人的に思います。正直まだ 10% くらいですね、否決されるんじゃないかと思ってますけど、どうなるんでしょうかね。とりあえず明日、明後日の SEC の動きに注目ですね。
あと、ここからいつもの ETF 関連を見ていきますと、昨日の米国のスポットビットコイン ETF のフローが更新されてまして、結果としては全体でプラス3億ドルの人流入を記録しています。内訳としてはブラックロックの IBIT がプラス 2.9 億ドル、フィデリティの FBTC がプラス 0.25 億ドル、他ビットワイズの BITB、バンクのホドルが若干の流出と、他がゼロとなっています。ブラックロックは久しぶりに大きな流入を見せてますね。全体では7日連続の人流入を記録しています。一方、香港の ETF はボセラが公開されてませんが、これだけ米国のスポットイーサ ETF の話題が盛り上がっても、未だゼロが続いてます。この段階で盛り上がらないってことはですね、香港市場はだいぶ厳しいのかなと思っちゃいますね。あと他ではいつも万めきな予測でおなじみのスタンダードチャータード銀行のアナリストが、ビットコインは今週中に AT 値を更新すると、またイーサリアムはスポットイーサ ETF の承認から今年中に8000ドルに達すると予測を出したことが話題になっています。こちらもその通りとなるんでしょうかね。その後の値動きに注目ですね。ビットコインの価格は7万ドルの攻防に入っています。昨日の注目指標の方では、ハンガリーの中銀政策金利が予想の 7.25% に対して、結果は 7.25%、カナダの CPI が前月比予想の 0.4% に対して結果は 0.5% と、特に荒れた様子もない結果となりましたが、要人発言の方では、FRB 副議長のバー氏が、現在の金利を据え置く必要があり、良好な状況だと考えていると、金利据え置きを示唆するような発言を残してますけども、FRB 理事のウォーラー氏は、データ売れ付けがあれば年末の利下げを検討していると。またアトランタ連銀総裁もですね、FRB は第4四半期に利下げを開始できる可能性が高いと発言してまして、全体的に見るとですね、利下げを示唆するような発言が目立ったことから、金利も若干下がってまして、市場全体が上向きになっています。米国債金利が 4.41 を推移しておりまして、ナスダックが 18,700、S&P500 が 5,329、ダウ平均が 39,870、キンゴールドが 2,421 ドル、日経平均が 38,720 円、ドル円が 156.3 円となっております。個別株の方ではコインベースが金と原油先物の取引を6月3日に開始すると発表したのが話題になっています。仮想通貨関連株は昨日の高騰からほとんどがマイナス数%の調整に入ってますが、コインベースはプラス 0.2% と、未だ格好維持してますね。既存金融が仮想通貨業界に進出するという話題をよく見ますけども、仮想通貨取引所のしかも上場企業が既存の方にサービスを拡大するっていうのは珍しく見えましたね。これからこういう動きが目立ってくるんでしょうかね。ビットコインの先物の方では、青いが全体でプラス 0.5%、額としては343億ドル相当と、未だ高水準を保っています。比率としては全体ではショートが 51.7%、バイナス目はロングが 53.3% と、全体では下寄りになっています。今後の指標としては、本日5月22日に ACPI、アメリカの中古住宅、石油関連、そして5月23日に、米 FOMC 議事録、米 PMI、5月24日に小売売上高、米耐久財受注、ミシガン大学消費者信頼化指数などが控えております。市場全体で見たら、要人発言から再度利下げへの期待が高まっている状態、仮想通貨市場単体で見たら、未だ米国のスポットイーサ ETF への承認期待が収まらない状態で、イーサリアム以下のあると、その他ミームが爆上がっている展開なのかなと思ってます。ビットコインだけ見たら一足早く調整に入ってまして、7万ドルの攻防に向かっております。毎回仮想通貨系のファンドで踊ってますけども、よくよく考えたらビットコイン関係ないっていうね、今回も同じものパターンになってます。ビットコインピザ店の事実よりも要因の一つかもしれませんね。あと、米国のスポットイーサ ETF が承認された後、スポットビットコイン ETF 勢がスポットイーサ ETF に乗り換える、そんなシナリオもあるかもしれません。あと、万が一否決された場合ですね、やはりビットコインは唯一無二だということで、ビットコインが爆進するシナリオも考えられます。チャートだけ見たらここを下に抜けるとなると、68,000の攻防が見えてきますが、ここは耐えて反発するとなると、まだ AT1 コースも視野に入ってきます。とにかく明日以降ですね、スポットイーサ ETF の動向に注目ですね。あとはイーサですね。イーサの価格は現在3790ドル、BTC だとは 0.054 と、未だ衰えることなく伸びております。先物の方では、オイが全体でプラス 5.3%、額として149億ドル相当、昨日 AT 値を更新してからさらに伸びています。比率としては全体ではロングが 50.4%、バイナス目はロングが 54.4% と、未だ上りを維持しています。市場は非常に楽観的になってますが、今までのセオリー通りだと、承認されたとしても事実売りで、一時的に落ちるパターンがあるので、ここからの先物ポジションは十分注意する必要がありますね。チャートだけ見たら3600の底で反発して、再度3800の抵抗で弾かれた形となってますが、こちらもとにかく明日以降の動き次第で方向性が決まると思います。スポットイーサ ETF の今後の動向に注目ですね。あと、ここからその他の動向になります。大統領候補のトランプ陣営が仮想通貨での政治献金受け入れを発表したことが話題になっています。発表によると、ビットコインやイーサの他にも、ソラナ、ドージ、シブなどが挙げられてますね。市場全体が上がってるんで、このファンド単独での効果はちょっとわからないですけども、普段上がりにくいドージ、
支部も上がっております。トランプは完全に表で仮想通貨側にシフトしてますけども、今回はバイデンに勝てるんでしょうかね。アメリカの大統領選の行方にも注目ですね。あと、ここからアルト関連ですね。今回のスポットイーサ ETF 承認期待から、イーサ系のミームが急騰しているのが話題になっています。ペペを筆頭にですね、その他類似品も上がってますね。ただ私が気になったのは NFT の方ですね。イーサ系の NFT も上がってるんですよね。フロアも数十%上がってるものもありますし、出来高で見たら 100% アップ、200% アップがちらほら出てます。今までのね、閑散とした雰囲気からして、正直今回のバブルで NFT にお金が入ることはないだろうなと思ってたんですけど、買われてますね。これはかなり想定外ですけど、今回も NFT が火を吹くのか注目ですね。あとは先日2億ドル相当のエクスプロイト被害を報告したガラに進展がありまして、ガラの CEO シア・マイヤーの声明では、犯人は2200万ドル相当のイーサをガラに返還して、残りの44億ガラに関してはバーンしたと発表されています。シア・マイヤーはですね、私たちは内部管理をめちゃくちゃにしていましたと。このようなことはあってはならないことであり、我々は二度とこのようなことが起こらないよう対策を講じていると。我々は犯人を特定したと信じており、現在 FBI、司法省、国際当局のネットワークと協力していると声明を出しています。なので結果的には、ただただ市場で2200万ドル相当のガラが売りさばかれて、その資金がガラに入ったという話ですかね。なんかもやもやしますけど、これはありなんでしょうかね。とりあえずね、表では一旦落ち着いた形なんでしょうかね。ガラの価格も回復してまして、現在 0.044 ドル、BTC 建てはプラス 5.9%、時価差が63位ですね。エクスプロイト前の価格に戻ってますが、市場全体が上昇しているのを見ると、やはり一歩後退した展開になっています。ここからまた信用を取り戻せるのか注目ですね。あとはスイがミステスティのテストネット導入を発表しています。ミステスティはコンセンサス時間を 80% 短縮する新たなコンセンサスプロトコルとされてまして、リソースの使用が最適化、複雑さが軽減されることで、トランザクション処理の効率化が期待されています。スイは業界最速のコンセンサスプロトコルであるとプロモーションしてますね。先日トークノミクス問題で物議を醸してましたが、技術面でのリリースが話題になっています。SE の価格は現在 1.13 ドル、BTC 建てはマイナス 0.7%、時価差が51位ですね。長期ではそこで反発した形になってますが、こちらも再度上に迎えるのか注目ですね。あとはグノシスがセルフカストディアルウォレット、メトリのリリースを発表しています。従来のウォレットと比べて、より管理的な資産管理ができることをアピールしています。グノシスは先日の3000万ドル相当のトークンバイバックから立て続けのファンドとなってますね。GNO の価格は332ドル、BTC 建てはマイナス 3.6%、時価差が116位ですね。比較的弱くなってます。単独ファンダではこちらも上へ迎えるのか注目ですね。あと、アエボがバイナンスラブスから出資を受けたことが話題になってます。ただ金額は非公開となってますね。アイボは OP スタックを利用した先物オプション取引を提供するデリバティブデックスとしてその後が注目されています。アイボの価格は現在 0.89 ドル、BTC 建てはプラス 7.4%、時価差が496位ですね。バイナンスラブスの出資は至るところで確認されてですね、それほど珍しいことでもないんですけども、毎回話題にはなりますね。長期ではまだそこあたりですが、こちらも浮上できるのか注目ですね。あとは最近3000万ドルの資金調達で話題になったヒューマニティプロトコルが、こちらもエイドルで話題のレイヤー0と統合したことが話題になっています。レイヤー0の総合行政プロトコルとヒューマニティプロトコルのプルーフオブヒューマニティシステムを組み合わせることで、50以上のブロックチェーンにわたる信頼性、セキュリティ及びユーザー検証強化、不正行為の防止を保証できるようになるとされています。今話題のプロジェクト同士の提携となってますが、今後の展開に注目ですね。今日このとこですが何かありましたらコメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。